WBC 感謝の旅、令和元年、福島県桧原湖訪問。今週も会長は深夜1時に河口湖を出発して、福島県の自然豊かな桧原湖までやってきました。皆さん、おはようございます。おはようございます。この度 JBNBC を設立して35年が経過しました。そこで感謝の意を皆様にお伝えするために、全国縦断感謝の旅をさせていただいております。私は4月から GOGONBC テレビでレポーターの修行をさせていただいております、勝田成美と言います。精一杯頑張りますので、よろしくお願いいたします。この場をお借りして贈呈式をさせていただきたいと思います。それではまずはじめに、ハゾメ忠様、前の方へお願いいたします。ハゾメ忠様は元桧原漁業協同組合長で、当初から大変お世話になりました。村下会長、ありがとうございます。あ、聞こえてますね。選手の皆さん、ありがとうございます。桧原湖もこんなに大きくなって、いろんな釣りの方が、ワカサギ、バス釣りに来られるようになったのが、やはり日本バスクロ、バスプロ協会と日本バスクラブ、この力があったからこそ、桧原湖は大きくなれたと思います。共に大きくなってきました。皆さんがこうやって桧原湖に来て釣りをしていただいて、大勢の方が釣りをしていただいていただいたからこそ、それが実現したのかと私は思っております。日本バスプロ協会と日本バスクラブがこれからもどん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 発達成長していくように願って、私の挨拶をさせていただきます。本日はありがとうございました。ハゾメ忠様、ありがとうございました。それでは続きまして、目黒義一様、前の方へお願いいたします。目黒義一様は現在桧原漁業協同組合長として、桧原湖の大会に大変ご協力をいただいております。皆さん、おはようございます。山下会長、35周年おめでとうございます。今ほど前、はずめ組合長からお話ありましたが、皆さんのおかげで今この桧原湖があると思っております。最近一般のお客様も含めまして、バスボート、おかっぱり、大変お客様が増えております。皆様が率先していただいて、事故のないようにこの桧原湖ブラバンダイを守っていきたいと思います。何かありましたらご相談を受ければ、考えていきたいと思いますので、これからもよろしくお願いします。ありがとうございました。目黒義一様、ありがとうございました。続きまして、小倉義政様、前の方へお願いいたします。小倉義政様は早稲沢キャンプ場の社長であり、当初から大変ご理解とご協力をしていただいております。皆さん、おはようございます。いつもこの早稲沢キャンプ場を用意していただきまして、本当にありがとうございます。今回は TV 桧原湖第一戦ということで、選手の皆さんは朝早くから参加をしていただきまして、本当にありがとうございます。本当にこれからもですね、日本バス協会が50年、また100年と長く非常に私も願っておりますし、ご視聴いただきましてありがとうございます。小倉義政様、ありがとうございました。今後とも大会運営にお力添えをよろしくお願いいたします。それでは JB NBC 山下より挨拶をさせていただきます。皆さん、おはようございます。私もここにですね、来るのは多分3回目ぐらいだと思います。私も驚いたのは、私が来た記憶からすればですね、相当宿泊施設とかいろんなものを整備されて、素晴らしい観光地になっていると、こう思っております。というわけで、今日はお三方に、感謝状を差し上げたわけでございますが、
全国縦断感謝の旅ということで5年かけて歩こうと。私も、76歳ですから歩ききれるかどうかは分かりませんが、これはですね、どこまで行かなきゃならないかというと、人数にすれば200名を超える人たちのところを訪問します。というのはこの組織だけでも、全ての組織1回ずつ行ったりとしても、若さぎから海釣りまで岸釣りまで入れると70前後あるんですね。そういう意味で、私はもう35年させていただけて40年間関わらせていても思い残すはありません。まあ皆さんもぜひですね、頑張ってトーナメント出て、ぜひいろんな協力をお願いしたいと思います。長くなりました。ありがとうございました。それではこれを待ちまして贈呈式を終わらせていただきます。選手の皆さん、スタート前に大事なお時間いただいて本当にありがとうございました。ゴーゴー NSC。 はい、ありがとうございます。桧原湖は福島県にある本当に自然に恵まれた素晴らしい湖でした。こうして会長は今回も無事に感謝の意を伝え、次の目的地に向かうのであった。次は滋賀県琵琶湖へ訪問します。